Yo, yeah割とガチのフローのシミュレートのフローシミュレーションももう繰り返すそうでマジ毎日が棒放たれてる棒やから今放たれた方がなっただけだな棒あの頃から変わっていないほとんどよリサン谷より鏡を見る気にしてらんなべ一分けだ聞くも聞かないも中でもこのバス聞いたなら飲めてるよリサン奪いに行く収めろ配置素敵負けよヘラはしてた日々今じゃできない完璧だ